はい、皆さんこんにちは。はい、最初に言っておきます。今回もグレーのシャツでごめんねといったような話なんですけど、まあ皆さんにおきましてはサムネイルをね、当然ご覧になっていただいておりますので、私がねこれから何の話をするか、まあね見てこさまですよといった話ですね。というのもですね、つい先日篠原さんがね、篠原丈一郎さんがイギリスとの、まあ、正式なね、公文書、このね中身に関してまた新たなね暴露されておりましたよね。その話の中でもいろいろありましたけども、やっぱりね、このね一つのねある意味での感情論、要は美智子さまが、まああえて言うとね、今現在の金城陛下ご一家、特に皇后雅子さまにね、それこそ嫉妬だとかもしくはコンプレックスをお持ちになってたがゆえにですね、非常に大事なイギリスとのこの皇室外交、これを遅らせていたのではないか、要は歪めていたのではないかといったようなね、話をさせてもらいます。まあね、これはあくまでもねやっぱり個人の感想にはなってしまうかもしれませんし、不敬な表現かもしれませんが、やっぱりね今回のこのイギリスのね、まあ、公文書ね、開示された公文書の内容だとか、まあ、過去のね、その話をね時系列的に追っていくと、なおかつね過去のその新たなというか、まあ、以前のねあったような、まあ、事象だとかね、記事の内容だとかっていうことを考えていくと、やっぱりそうなのかなといったようなことを思いましたので、そういったことに関してぜひね最後までご覧ください。はい、でですね、今ご覧になっていただいているのはこれはね3月16日に出ていた共同通信のニュースです。でこのね共同ニュースが出た時も、私もですね、やっぱりさ嫌われてんじゃないのイギリス王室からみたいな話を私も動画として上げさせてもらっておりましたけども、今回はねここの文章にもあるようなその機密文書に関して、その篠原さんの方でね深掘りをされていたっていうような話なんですね。そういった深掘りの話をやっぱり、ねされてみるとですね、やはりね、その一番大きな話というのが美智子様の話題になったわけです。でね、ちょっとこの文面だけちょこっとだけ読まさせてもらいますが、イギリス王室との絆に不安、上皇ご夫妻94年の公文書ということで、上皇ご夫妻が1998年天皇皇后に即位後初めてイギリスを訪問する前、イギリス王室との結びつきが十分ではないとの不安を示されていた日本側がイギリス側に伝達していたことが16日機密解除されたイギリス 国立公文書館の文書で判明した。上皇様は過去に何度か訪英していたが、他の皇族のように親密な関係を築けていないことを懸念していたという。親密な関係が築けていなかったのは誰なんでしょうか、美智子様という話なわけですね。まあ、そういったような記事がこれは3月16日で出てました。でこの時もね、この文章を受けて私もね、やっぱりイギリスとの関係良くないよ美智子様みたいな話をさせてもらいましたけどね、今度はその話の、今回はねその話の続報というようなことですね。で、まあ、この記事のね、その後も書いてありますけども、例えば、今現在の金城陛下がね、オックスフォード大学留学されておりましたよね。でその留学された時にも、それこそイギリスの王室の、ね、方々が、実際の王室のメンバーであるかのごとく、歓待してくれたといったような中で、チャールズ国王と一緒にね、今現在のねチャールズ国王と皇太子時代に一緒にですね釣りに行ったりだとか、そういったような非常に親密な関係を築けていた今現在の金城陛下なんだけども、そのね、お母さんであられる美智子様においては、実際に緊密な関係を築けていなかった、そういったようなことが、なかなかイギリスを訪問することができなかった。でもイギリス側としてはぜひ早くにですね訪問してほしかったといったようなことなわけですね。はい、で次のページなんですけども、はい、これがですね先日、篠原丈一郎さんがご説明されていた、まあ、前回もねこのイギリスの、機密文書ということで、必ずこういった機密文書ね、開示されるまではコンフィデンシャルといった、これ上と下にね、貼ってありますけども、必ずねこれはビジネス文書でもそうですけども、まあ、こういったようなね守秘義務があるようなことに関してはコンフィデンシャルといったような言葉が書かれております。でそれによって今回開示されたような公文書の
内容で、右側がですね、これ篠田さんがお使いになっていた、このね、時系列に伴って、1991年から1998年にイギリスに、平成天皇皇后両陛下がイギリスに初めてね、即位後訪問されるまでの時系列にわたった各皇室外交ということですね。はい、でですね、今ご覧になっていただいている通り、まあ、1991年にタイ、マレーシア、インドネシア、東南アジアをご訪問されてから98年までこの7年間の間、なぜ、今現在もですね、日本の皇室そしてイギリスの王室は非常に緊密なね、仲を、持っているわけですけど、なぜ7年間もかかったんですかっていうお話なわけですね。でその中は、昨日ね、昨日というかその先日篠田さんも非常にお詳しい話をされているので、その分に関してはね、ぜひまだアーカイブ残っていると思いますので、そちらをご覧になっていただければというふうに思います。でね、やっぱりね、今言いましたように、この1990年の半ばもしくは前半においては、まあ皆さんもご存知だと思いますが、チャールズ皇太子とね、ダイアナ妃の仲があまりおよろしくないというようなことで、実際には96年にね、離婚が成立いたしましたよね。そういったような、あんまりそのイギリス王室のスキャンダルということで、あんまりいい話題がなかったゆえに、イギリスの王室としては仲が良いね、この天、あの日本の皇室の天皇皇后両陛下がお越しになってもらえれば非常に明るい話題だというようなことで待っていたわけなんですね。ところがなかなか腰を上げなかった今現在の上皇ご夫妻、なぜかっていうような話なわけですね。でその間にも今ご覧になっていただいているように、92年のね、C 国だとか、93年イタリア、ベルギー、ドイツ、まあ、このことに関してはちょっと後でお話ししますけどね、詳しくね、まあ、こういったような欧米の諸国を訪れているにもかかわらず、なぜかですね、その隣国であるこのイギリスを訪問していなかったといったような話なわけですね。はい、でこういったような詳しい話に関しては、先ほども言いましたように篠田さんのそのアーカイブをぜひご覧になってみてください。で次のページなんですけども、はいね、そういった中でね、まあ、ちょっとまあ後でねまたお話もしますけども、これね、皆さんどうでしょうか。映像としてね覚えられている方非常に多いと思いますけども、2006年のにですね、当時のね皇太子ご一家であった今現在の金城陛下ご一家がね、まあオランダにねご静養のために2週間ですかね、滞在をされましたよね。これもあくまでもオランダの方から、オランダの王室からご招待を受けて、お越しになったということですけども、まあ、それの後にですね、この、当時の天皇皇后両陛下がこういったようなことを言っていたわけですよ。で公務以外の海外訪問を私たちはしたことがないだとかね、私的に、外国を訪問したことは一度もありませんといった表現で話をされていたわけですね。でこれに関してはね、後から、刑務所宮内庁がね、いや意味としてはそういったようなことじゃないといった釈明というかね、そういったような文書も今現在も残してありますけども、ただこういったような誤解を受けるような表現をしていたことは事実なわけですよね。要はこれが2006年のオランダのねご静養にお越しになった当時の皇太子ご一家の話の後だっただけに、なんでそんなことを言うんだみたいなねことになったわけですよ。でもね、ご自身たちとしてはこういったようなお話を、実際に会見の中でされていたわけですよね。要は公務以外に海外訪問したことない、非常にねそういったようなことで、私的に言ったことがないゆえに、まあ無駄なお金を使ったことはないといったことを言いたかったのではないかと容易に想像ができるわけなんですが、はい、次のページ、今ご覧になっていただいているのはこの話はね、私ももうね数ヶ月前かなお話をさせてもらいました。これは1993年9月9日号の週刊新潮の話で、まあこれはねもうすでに皆さんご存知の方も多いと思いますけども、この3カ国を歴訪された時に、まあ、あくまで公務の一環ですね、なんですけども、なんとなんとね2億円を使ったというね、まあ、とんでもない額ですよね。3カ国歴訪したというか訪問しただけで2億円もなぜ使えるんですかみたいな話ですよ。それを週刊新潮がね暴露していたような話です。で左側がねその実際の記事で、まあ、ちょっと記事も細かいので、
簡単にご説明しますけども、イタリア、ベルギー、ドイツを訪問されて、経費はなんと全部で2億円。しかもこの2億円には飛行機代が含まれていないわけですよ。じゃあ何に使ったのって話になりますよね。ホテル代1800万、そして自動車の借り上げ1200万とかね。そして何といっても大きいのはね、はい、ご衣装の新調代で3500万。で、このご衣装の新調代といっても、ね、今現在の上皇陛下よりも、ね、美智子様の新調されたご衣装の方が全然ね、金額としては多いわけですよ。といったような、もうちょっと信じがたいようなね、それこそ一般の国民から考えてみるとですね、といったような金額をお使いになったわけですよ。で、しかもこれね、今現在の2024年の話じゃないわけだよね。今からそれこそですね、30年前の話なわけです。30年前とね、今を比べれば当然貨幣価値も、まあ日本はね、物価が上昇していないといったとしてもですね、多少なりともですね、今現在の貨幣価値は違うわけだよね、といったようなこと。それにもかかわらず30年前でも2億円使っていたというね、ちょっと衝撃的なね、ご旅行だったわけですよ。私、公務と言わずにご旅行と言わさせてもらいましたけどもね。だったらですね、先ほどのその記者会見でも言ってね、まあ確かにね、公務以外の海外訪問したことないにしてもですね、じゃあ公務であるという名目であれば、いくらでも使っていいんですか、いくらでも衣装を新調してもいいんですかと、ね、美智子さんといったような話になると思いますよね。はい、まあそういったようなことで、ですよね。そしてこの2億円、もともとを考えれば、すべて税金、これには他ならないといったような話ですよ。ね、さっきも言ったように、じゃあね、公務であればいくらでも使っていいのかみたいな話になってくるわけですよね。当然のこれは意見だと思いますけどね。はい、そういったようなことで、またちょっと変えますね。はい、ということで、そのイギリスとのですね、公式な文書がまた開示請求によって開示されたことによって、具体的なことがまたよく分かってしまった。で、先ほどね、時系列に伴ってお話をさせてもらった通り、イギリスサイドとしては1991年からの7年間ずっとですね、早く来てほしいというふうに思っていたにもかかわらず、なぜか行けなかった。でもね、近隣諸国に関してはその間もずっと行ってたわけだよね。で、これに関しても先ほども言いましたように、要はね、上皇陛下じゃなくて美智子様がね、要は当時のイギリスとの、まあ、関係というかね、それができていなかった。かたやですね、今現在の金城陛下、そして皇后雅子さまに至っては、金城陛下のね、オックスフォード大学留学もありますし、皇后雅子さまもしかりですよね。そして、やっぱりそういったようなことで、イギリスとの、当然ですね、関係性が、良い関係性が、以前からも作っておられた、いておられていた皇太子ご一家、すなわち美智子様がね、やはり、今現在の皇后雅子様にいかにね、そういったようなコンプレックスを感じていたのではないか、まあ言うなれば嫉妬みたいなもんだよね。そういったようなことが、このね、皇室外交、非常に重要なイギリスとの皇室外交を7年間も遅らせることになったのかもしれないと。言ったようなことですよね。まあ、私はここから私の、ね、勝手な思いですけども、やっぱりね、少なくともそういったような気持ちが、美智子様にあって、ね、そういったようなことが引き金になって、ね、今現在の上皇陛下、当時の、平成の、ね、天皇陛下においても、決断が7年間もできなかったのではないかというふうに私は思っております。あくまでも私の個人の考えですけどね。はい、といったようなことで、また皆さんどのように思いますかね。結局さ、こういったような、まあ、あえて言いますけども、この個人の感情によってですね、非常に大切な国と国の間の、ね、皇室外交、これを歪めてしまったような結果になってしまったのではないかといったことで、非常にこれに関しては違和感感じますよね、といった話題をさせてもらいました。はい、今回はありがとうございました。バイバイ。